おはようございます、こんにちは、こんばんは。私はただいま東京都町田市にある町田駅に来ております。今から同じく東京都の新宿駅まで移動していくのですが、サムネイルとタイトル通り東京都のみ、言い換えれば神奈川県を通らずに移動していきたいと思います。早速移動して行きたいのですが、東京都の地理に詳しくない方のために軽くこの町田駅と東京都の立地を説明しておきたいと思います。町田市は図のこの場所にあり、もちろん東京都に属しております。そして新宿はここです。そしてその町田と新宿を結ぶ路線が小田急線なのですが、私が作ったこのとてつもなく分かりやすい図からも分かる通り、町田駅を出た先、柿尾から上戸までは神奈川県を走行するんですよね。そう、今回の神奈川県を通らないで新宿まで移動するというルールがある以上、ここ町田から小田急線1本で移動するということはできないわけです。ではどうしよう、町田駅から出ている小田急線以外の路線はないのかと思われる方もいらっしゃることでしょう。あるにはあります。 JR 横浜線という路線が走っていますが、名前に横浜というものがあるように、 JR 横浜線は町田駅と鳴瀬駅、そして相原駅から八王子駅間以外は全て神奈川県を走行します。つまりこの町田駅から横浜線に乗ったとしても、町田のほぼ両方の駅は神奈川県ですから、これも今回のルール上厳しいですよね。では本当にどうしようということですが、大丈夫です。ここ町田駅から神奈川県を通らずに移動できる路線があります。それがこちら、町田バスターミナル13番乗り場から出ているかな中バスの路線になります。この町60系統の多摩境駅経由橋本駅北口という路線がそうです。この路線のルートはこんな感じです。町田駅から京王線の多摩境まで向かい、そして橋本まで向かうルートですが、ここに東京都と神奈川県との県境を照らし合わせるとこのようになります。どうでしょうか、一部は重なって見えてしまっている部分もありますが、多摩境までの区間であれば神奈川県に入っていなさそうですね。この2カ所ほどある走行ルートと県境が重なって見えるようになっている場所も拡大するとこのようになっており、この町60系統のバスは町田駅から多摩境駅まで東京都内のみ走行し、神奈川県の土地に足を踏み入れることはありません。なので今回のルールに何ら影響なく乗ることができちゃいます。ということで前置きはここまでにしておいて、早速町60系統のバスに乗って行きましょう。このバスで多摩境まで向かいます。ちょうど今見えている公園がありますが、これは下馬場公園という公園になります。この公園のちょうど真ん中付近を県境が通っているんですよね。おそらく今回の新宿までの旅の中で最も神奈川県に近い場所ではないでしょうか。さあ、多摩境駅に到着です。かな中バスに乗り、町田駅から東京都を出ずに多摩境駅にやってまいりました。ここからは京王相模原線に乗り換えて行きます。京王相模原線は京王本線に直通し、新宿まで向かう列車が頻繁に走っておりますが、ここでも県境によるトラップがあるんですよね。それは何かというと、京王相模原線はこの先の稲城から京王稲田堤間は神奈川県を走行するんですよね。そのため今回もこの新宿行きに乗り続けてしまうとルール違反となってしまいます。なのでまずはこの確定新宿行きに乗りまして、この先の京王多摩センターまで向かいたいと思います。そして京王多摩センターで多摩モノレールに乗り換え、新宿を目指していきたいと思います。さあ、京王多摩センターに到着いたしました。まずは乗ってきた特急新宿行きを見送ります。
ということで改めて京王多摩センターに到着いたしました。ここからは先ほども言いました通り、多摩モノレールに乗り換えて行きます。多摩モノレールはここ多摩センターから上北台を結ぶモノレールの路線で、全線が東京都内を走行しております。なので今回の東京都のみで移動するルールでも何ら問題なく安心して利用することができますね。さあ多摩センターを発車です。でこの先多摩モノレールから新宿に向かうには大きく2ルートあり、高畑不動で京王本線に乗り換えて新宿に向かうルートと、立川まで向かい JR 中央線で新宿に向かうルートがありますが、今回は今のところずっと私鉄で移動していますから、謎のこだわりを発揮して高畑不動ルートを選択することにしました。まあ JR より私鉄の方が安いですから、 JR は高いですからね、なるべく利用したくはありません。さあ高畑不動に到着です。ここからは京王本線に乗り換え、本日の目的地の新宿に向かいましょう。まあ一応言っておきますが、京王本線は全線が東京都内を走行しておりますから、全く問題なく利用することができます。さあ高畑不動を発車です。この特急に乗りまして、本日の目的地の新宿にひとっ飛びです。ということで本日の目的地の新宿に到着いたしました。本日は東京都町田市の町田駅から新宿駅まで東京都のみで移動してきましたが、いかがでしたでしょうか。まあこれは東京都の南部が少し入り組んだ形になっているからこそできるものだと思います。今回のこの動画を通して学んだことは、神奈川県のありがたさということでしょうかね。小田急線も京王相模原線も神奈川県を通らないと新宿には来れませんからね。普段は何気なく通過している県境も気にしてみると結構面白くもあり大変でもありますね。まあ東京都と神奈川県が別の国であった場合はこのような移動方法になるのかもしれませんが、まあ、そこについて触れ出すと話が尽きることはありませんから、この辺で動画を終えたいと思います。よければグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。